はーい、海丸どうぞ。上がれるかな。よいしょよいしょよいしょはい、来てください。さあ、この僕は海上保安庁のマスコットキャラクターをしている海丸って言います。全国各地で海上保安庁の PR 活動を行ってるんだ。僕を見かけたら気軽にみんな声をかけてねって手を振ってねくださってる方もいらっしゃいます。はい、海上保安庁のまずは海丸です。じゃあね、8体並ぶから海丸もうちょっとだけね、こっち来ようかね。はい、さあ続きましては東京税関のカスタムくん。はい、声援が上がっています。かわいいよね。もうなんか涙流しそうですけど、ありがとうございます。はい、さあカスタムくんです。税関のイメージキャラクターカスタムくんは麻薬探知犬をモデルとしたキャラクターで、身長180センチ、そして体重は90キロ。このまん丸い目とコロコロとした体が特徴です。名前の由来は英語で税関のことをカスタムスというところから名付けられました。東京税関のカスタムくんです。はい、じゃあカスタムくんね、海丸の横に並んでくださいね。続きましては農林水産省動物検疫所くんくん。動植物検疫探知犬のイメージキャラクターのくんくん。全国各地の空港や港などで行われている動物検疫所の広報キャンペーンに登場しているので、ぜひ会いに来てください。羽田空港でも会えるんだよね。はい、